どうぞ。失礼いたします。この度は本当に申し訳ありませんでした。申し訳ありませんでした。申し訳ありませんでした。本日はマスコミの皆様お集まりいただきありがとうございます。こんな場を与えてくださった集英社さん、そしてワンピースファンの皆様、まずはありがとうございます。改めましてこの度は大変申し訳ございませんでした。申し訳ございませんでした。心当たりあるでしょ、二人とも。そもそも何のフラッシュこれ。聞いてたのと違いする。どう、なんでその、え、知ってたの。いや、なぜすっと入れる、そんなに。え、俺だけかと思ってたから知らないこの場所、何これ。二人ともめちゃめちゃちゃんと謝罪してくれるから、ちょっと所長もびっくりしたんだけど、はい、びっくりですよ。心当たり、え、心当たりない。コンプライアンスってすごい叫ばれてる時代じゃないですか。はい、富、名声、力、この世の全てを手に入れた者にも変えられない時代の潮流がある。男たちは優良なファンを目指し安全を追い続ける。世はまさに大コンプライアンス時代。超有名ナレーション、なんかコンプライアンス変化してるんですか。全然触れてなかったですけど、所長、はい、すごい清掃今日。そうなの。え、所長今日すごいフォーマルな。合ってんのこれ着方犬と一緒、なんかこう歩いてるみたいな。いやいや、目玉にこうかかってるみたいな。あれと一緒。いや、昨今ね、はい、大コンプライアンス時代が到来したわけですよ。はい、はい、我々もさ、ワンピース読んでないなんて人生の半分損してるみたいなことをこう言いがちじゃない。これは重大なね、うんうん、ワンハラですよ。ワンハラ、ワンハラいけません。この番組はワンピース大好き YouTuber の高橋藤之助が、同じくワンピースが大好きな仲間を探しながら、さまざまな企画にチャレンジし、ワンピースの楽しさをより多くの人に伝えていくための番組です。仲間がいる YouTube ということで、はい、今回の企画はこちら、はい、ストップ、だらけ切った正義、ワンピファンコンプライアンス委員会拍手。お、なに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 。まずはこちらの動画をご覧ください。はい、いや、待て待て、いや、のすけさんどうだろう。待て、そうですね、おい、展開でいいや。おいおい、はずいぞ。めちゃめちゃいい展開になったと思うんで。あたかしさんですね。はずい。ジャンプを読み始めたのが中1 中1ぐらいの時に自分でジャンプ買って毎週読み始めて、前回、撮影させていただいた料理対決の時に控室で監禁させていただいた、もらったわけですよ。これね、監視担当ということでスタッフの鈴木さんに、控室に一緒にいて会話をね繰り広げていただいたわけなんですが、鈴木さんはその時にワンピースを空島までしか読んでいない読者という設定で会話をしてもらっていました。ちょっと待って、設定だ、鈴木さん。まあそれもね含めて、その会話の中でさっき言ってたようなね、コンプライアンス違反が見られないかどうかっていうのをチェックしていこうというのが今回の企画になっています。なるほど。恥ずかしい。どのインプルダウンのあれより辛くない？コンプラ地獄、ね、マジかよ。コンプラ地獄だったわ。うわ、その結果、はい、コンプライアンス違反に該当する部分が、はい、確認されてしまいました。うっそ。今後はちょっとしていかないように、はいはい、今回の動画を見ながら、うん、一つずつ確認をしていければと思います。それでは早速動画の方を一緒に見ながら、どこがコンプライアンス違反に該当しているのか考えていきましょう。はい、それではどうぞお願いします。あら、2、1。アニメはまあ漠然と見てた記憶あるんですよ。で、漫画はジャンプを読み始めたのが中1、うん、中1ぐらいの時に自分でジャンプ買って毎週読み始めて、はい、でそこからなんかお年玉とか使って全部単行本一気に揃えて、うん、ガッて買ってめっちゃハマったみたいな感じです。ハマった経緯ですよ。これどうでしたか。え、どこか気になるところありましたか。出会いを、うん、ただ簡潔にね語るっていう、この何十回も繰り返してきた。なるほど。ことをね。じゃあちょっと委員会からのコメントを読ませていただきます。はい、はい、毎週ジャンプを買って読むのに飽き足らず、
お年玉を使って一気に買い揃える姿勢、はい、大変素晴らしいですね。あ、ということで、はい、これは違反なし。なしかい。いやいやいや、大丈夫でした。いやいやいや、大変素晴らしい。1個目からいきなりないパターン、ね、いやちゃんと精査してますから。不要な恐怖を与えないから。今のであったらもうどうしようもないと思う。そうそうそう、全部あるよじゃあと思ったら。のすけさんの VTR、はい、2つ目見ていきたいと思います、はい、ナレッジキングの勉強。どれだ、ワンピースみたいな他のなんだろうクイズっぽいやつには出てないんです。ワンピース一筋みたいな。ワンピース以外の漫画のクイズですか、うんうん、はやってないですね。うん、時間がない。ああ、やりたくても。え、どれぐらいの時間をかけてるんですか、ちなみに。あの最初の変えてくるな、何でも変えてくるとかは鏡で顔見えてるし、何やろそれ。やっぱそんぐらいしないと覚えられないというか、ね、覚える量が、そうそう量が多いんで、まず尋常じゃなかったんで、その何週もこうやって、はい、何週っていうのは単行本何度も読むんですか。単行本も読むし、ビブルカードも何回も見て、はい、うん、情報頭に入れるとか、はあ、頭おかしかったですよね、うん、はい、はい、どうでしょう今の VTR は。たかしくん見て何かありました、はい、いやまずあのアングル変わるんだと思って。そうね、そこね。カメラ確かに2台あったんですよ。うん、ありましたありました。いると思ったの、うん、当日、うん、監視用だったらね。そうそうそう、めっちゃ監視されてるじゃんと思った。なかなかね、自分の顔が2つある VTR見ないから、ね、ではすごい神経でしたね僕。今のもじゃあのすけくん大丈夫だったと。いやこれはなんていうんですか、そのワンピースの、うん、知識を得るね、うん、読み方というか、うんうんうん、まあ、ナレッジキングに関しての、ね、うん、それだけ読み込んでるよっていう、ね、はい、読ませていただきます、はい、委員会より。このめっちゃ読み直した話、女性が聞いて何が面白いんですか。いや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 、ちょっと待って、何が面白いんですか。いやいやいや、何が面白いんですか。確かにあなたがどれだけ読み込んでるか知らないですよって話なんですけど、確かにね、うんうんうん、楽しいのかなと、これ鈴木さんが書かれてましたこれコメントだとしたらもうそうだよね、はい、鈴木さんのコメントだと、ね、そう感じたらもうハラスメントだから。確かにちょっと今後はあのもし聞かれたら、いやいや、まあまあまああのたしなみ程度ですと。それもどうかと思いますナレッジキングどんぐらい勉強したんですか。たしなみ程度渋くなっちゃいますよ僕。でーん、りゃっ。では先ほどののすけくんの VTR に関連した、はい、高橋くんのパートを見てみましょう、はい、お願いします、はい、何ハテナ、ハテナって何。まだ1周目で表したってことですもんね。そうです、そうです。うわー、じゃあ大変だ。はい、短くない。え、今の今の何か問題はありましたか。え、ちょっと待って、ちょっと待って、思い出すと、うんうんうん、どこまで読んでるんですか、うんうん、で空島までです、うんうん、で大変だと俺言ってたけど、その前後が全然思い出せない。なるほど。ではコメントを、はい、委員会から預かっております、はいはい、これ単純な疑問ですが、一周目という言葉を当たり前のように使いすぎじゃないですか。僕らはもう周回するっていう前提になってるから、そう、何周って言葉が出てくるんですね。そういうことです。普通の人は、うん、1回でいい。確かに周回、え、周何回も読まなきゃいけないのってなっちゃうっていうことで、ね、違うの。じゃあたかしくんの24番も見ときます。続けて、はい、続けていいですかね。24番。いや、ハテナ2て、またハテナじゃん、うん、何言ったので、なんか2週目以降で、ね、そういうのを気づけたらいいかなぐらいで、2週目で気づけたらいいって言ってるの。本当に細かいところでこことここつながってんのかみたいな。あ、決まってるやん。もう2週目以降前提の話してるやん。確かにこれはということで委員会からのコメントですね。ちょっと確かにな、どうでしょうかねこれね。では委員会からのコメントです、はいはい、ここでも2週目と当たり前のように使ってますが、はい、周回することが常態化してますね。ちょっとね、周回ハラスメント、周回ハラスメント若干僕らやっぱりね、あるかもしれないね、マニアからすると、そうですね、当たり前になっちゃってるっていうのありましたからね、まあ、1回で楽しむファンももちろんいるわけだから、はいはい、そこはねちょっとこう気をつけていきたい。難しいかもしれない。いや、所長もね、分からないんだよねコンプライアンスって。ではのすけくんの次の VTR です、はい、お願いします。何、ん、並べた時のバランス。小田さん結構あの
例えば麦わらの一味とか、全員並べた時のバランスで考えるらしいんですよ。メンバーが全員揃った時に、こいつがこれぐらいの大きさで、こいつはじゃあこれよりこれ大きくしようとか、全体バランスを見た時に一番こうなんか映えるじゃないですか。団体として綺麗なもう見えるような構成でなんかキャラとか作るらしいんですよ。見開きのページとかで全員が集合する絵とかが描かれる、うん、これ何なの、チョコ持ちながら、そういう時に監督なんかチョコ持ってるバランスで確かにチョコ、すごいチョコ食ってるし、すげえチョコ食ってるのこいつ、感じます、食った、めちゃめちゃ食ってるの最後、食った、はい、最後食べました。どうでしたか今のは。いや、まあチョコは非常に美味しくいただいてましてこれは要するに、うん、やっぱりこうバランスが美しいよね、うん、集団でこう、うん、集まった時 の、 この映え方、うん、そこも計算されてるんだなっていう素晴らしさを鈴木さんに伝えたんですけど、全然ピンときてなかったなっていう鈴木さんがね、はい、あ、手応えはなかったんだちょっとなんかああそうなんですねじゃあまあ大丈夫だろうということですね。ですね、はい、ではコメントです、はいはい、小田さんが並べた時のバランスを考えて書いているという話、画集を買いたくなったので本当に良かったです。あ、そうですか。良かった。危ない。本当に良かったです。え？というコメント。あ、これ響いてた。鈴木さんですよだからね。これ鈴木さんですよ。これに関してのコメントだとしたら、ね、画集を買いたくなったと。伝わって良かったです。はい。これじゃあセーフ。セーフ、危ない。危ない。コンプライアンスのことなし。のすけくんの次の VTR。またのすけくんですが。はい。行きましょう。ログポーズ。下は。下？ナミが手につけてる。コンパじゃないですか。ああ、ログポーズ、はいはい、あれそのグランドラインに入った時に、はい、クロッカスさんっていうおじさんいたと思うんですけど、だいぶルーチョにね、この花みたいな肩書きがあったの人、クジラと一緒に ああ、はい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 、その人からもらったコンパス で、はい、でグランドラインはそういうなんか島と島の時期をたどっていくんですよ、はい、でログポーズを使い始めて後悔していって、はい、で普通のコンパスってこう平らでこうなんか円盤みたいなやつじゃないですか、はい、薄っぺる。けどログポーズってこう球体なんですよ、はい、形が。ああ、なんか見覚える、見覚えるっていうか、はい、覚えてます。まあ、こういうボールがちょうどいいレーを使って、はいはいはい、ログポーズの説明の、はいはい、そうです、部分でしたね。いや、どうでしょう。これはあの本当にワンピースの魅力の一つ、うん、宙島編に入る時の導入のきっかけとして、うん、なんで丸いのかっていうのがやっぱり伝えたいな、うん、伝えたい、伝えたい気持ちが出た、はい、分かりやすく分かりやすく説明したいと思ったということ、そういうことです。でハラスメントはないと、ログハラではないと思うんですけど、ね、ログハラ委員会のコメント読ませていただきます、はい、コメント、ログポーズの説明をする際に電球を触ってますが、これは指紋などがついてしまい発光の妨げになってしまいますので電球に対するハラスメントですね。何言ってるんですか、ね、何を言ってるんですか。電球ハラスメント、委員会やばいやついるぞ、はい、委員会にやばいやつがいるぞ。やばい、もうハラスメントって、うん、今多様化してるんで、対人じゃなくて、はい、対物にもハラスメントっていうのは、だから電球が言ってたからです。分かります、それは電球がちょっと 触られまして、そう、指紋ついちゃうよ、私不快でしたって言ってんならいいですよ。指紋ついちゃうよって、指紋ついちゃうよって、不快でしたって言ってんならいいですよ。はい、ありがとうございます。何これ、何これ、全然方針と違うじゃないか、これは。では次の、ね、VTR に行っていきましょう、はい、所長も安心してきたな。なんだ、よかった。何？無言の二人？何だ？一生こういう話できちゃう。もう一生。はい。高橋さんの声がうっすら聞こえてるんですよね、常に。常にね。俺の声が響いちゃって。高橋さんの声がうっすら聞こえるんですよね。これ。それもまたね。いや、長いな、無言。いや、ええやん。何だ、はい、何なんすか、ね、どうでした。なんかさ、もう途中でさ、一生こうやっていきますって言ってるから、なんかプロポーズしたみたいな。間が。お見合いか。確かにね。まあでもね、とはいえね、今のはまあまあ、ただの、なんかね、ちょっとした間かなと思います。はい、委員会からのコメント。はい、このシーン。重大なコンプライアンス違反がありました。ほとんど話したことのない女性と二人きりになっての無言、それは人それぞれかと思いますので仕方ないかと思います。ただ問題なのは座り方です。ここへ来て無言の間終始椅子をくるくるしていますが、これは支柱に負担をかけて故障につながるので椅子に対するハラスメントに当たります。出た、椅子に座っている上位の者が
抵抗できない貝の椅子に対して必要のない負担をかけるという行為はパワーハラスメントになりますので、椅子に対して話し合いの上より良いフラットな関係性を構築してほしいです。これは急に来たな。所長の監督冬木届です。申し訳ございませんでした。謝っとこう、のすけくん。この度は、不要な、支出への負担、これに伴いですね、破損の原因になりかねない、行為をしたということを誠に、お詫び、申し上げます。申し訳ございませんでした。申し訳ありませんでした。全国の椅子の皆さん、申し訳ございません。いや、ついにちょっと出てしまったな。上位と下位っていうのがね、はっきり上位のものっていうなんかその表現とか専門性をなんか出そうとしてきてる。今後はね、ちょっと椅子にも配慮していきましょう。ちょっとね、これは所長も気づかなかった。高橋さんの初期の VTR ですね、はい、では見ていきます。はい、スピーカーね、ちょっと椅子に負担かけてたけど、座り方はしえ、いやー面白かったな。でもくるくるいや、のすけさんどうなるかな。はい、終わり。何これ、うん、ちょっとコンプライハンをのすけくん、そうですね、要は、うん、椅子には負担かけてないんですけど、うんうんうん、浅く座れてたじゃないですか、うん、だから腰への負担で多分半分腰骨側の腰骨から言わせていただくと、うん、俺の人体にこれ蓋をかけんなと。なるほど。俺のなんだけど、あれそうです、ね、コメントはいただいております。はい、では読みます。はい、エプロンに短パンはセクシーが過ぎてます。いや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 、何らかのコンプライアンスに抵触する可能性があります。何だか何だか何だか、そこ決め打ちしてきて、何らかどうすればいいのそれ言われて。ちょっとねセクシーすぎる。あとエプロンするときはちょっとこう加工力なんだよな。ワンピースで、ね、関係ないんですよね基本的にコンプライアンスが。ワンハラどこ行ったの。そういえばワンハラどこ行ったんです。のすけくんのね無言シーン、はい、椅子にちょっと負担をかけてしまったところありましたが、たかしくんの方を見ていきましょう。 VTR お願いします。椅子にあれ無言の2人、こっちも負担かけたの。たかしさん、実はあったんだよね。サクサクって、あ、そうです、意外と確かに。なんだ何、そうそう、のすけさんの方が多分聞こえたから、あ、声がね聞こえたな。料理をしてるね、なんかやったことあるから、のすけさんなんか言ってました。のすけさん、のすけさんはずっとこっちも向いてすらなかったと思います。高橋さんがこっち向いたらこっち向いて喋るのかなって思ったぐらいです。あ、そうなんだ、ね、なんかのすけさんなんかやってんのかなと思ってたから。のすけさんは特にやってなかったです。あ、ちょっと危ない、ちょっと高橋さん、危ない、高橋さん、くるくる危ない、食べてエプロンタンパ危ないな、これなんかやるだけやっとこうかな、セクシーなんかやるだけやっとこうかな。なんかそののすけさんふざけてんのかなと思った、うん、なるほどなるほど。高橋さん、高橋さん、近い近い、近い、どうしたんですか高橋さん、近いよ。どういうことなんですか。全然聞こえない。え、包丁切る音だけ聞こえたんだね、うん、そうですね、あのね、あの締め切ってますから。何を切ったんでしょうね。何切ってんだろうな、いっぱいあるからな。はい、のすけくんどうでした今。いや、うーん、ちょっとそうですね、うん、まあ年齢制限が入っても、うん、おかしくはない、おかしくない。委員会からのコメント、こちらから話しかけないようにしたときに無言でくるくる回っていたのすけさんに対し、動画の素材を考えてカメラに体を向けたのは良かったと思います。ただ扉に近づいて耳を澄ますくだりは若干のあざとさを感じました。いやいやいや、そこかよ。どういうこと。おもむろにこのね、のすけくんの音を聞くという体で近づいてきて、うんうん、これちょっと顔をこう近づけてみたいな。これはやってますね、ファンサービスがすごい。これは確かにやってます。いろいろ使える方が多い方がいいじゃんと思ったの。多い方思ったの恥ずかしい。さすが、さすがですね、やっぱり。まあこれはでもね、コンプライアンス違反ではないです、はい、ただちょっとセクシーではあったからやっぱ、まあ、そう、そこは僕はちょっと怪しかったんだよね、はい、めちゃめちゃ怪しかった、確かに。いいんですか、ね、いいんですかっていう、はい、ではスケックの VTR お願いします。料理、はい、料理企画だったからね。あ、なんかで話したかもな。のすけさん料理は結構するんでしたっけ。いや、結構じゃないし。結構じゃないね。全然する頻度の方が少ないですけど、うんうんうん、あ、そっか、全部ちゃんこにでしたっけ。あ、そう、冗談ですよ。ちょいちょいですね、だから本当にね、基礎的なやつ、はい、基礎的なことはまあまあ、はい、はい、え、なんですか。え、ちょっともう早速委員会からのコメント、はい、読みます。自分でボケたちゃんこってボケ、
使いあぐねてませんか。せっかく鈴木さんがさ、振ってくれたわけじゃん、はいはい、料理するんですか。いや全然。あでもなんかちゃんこってボケてらっしゃいましたよねって振ってくれたのに、ちゃんこはまあ冗談で。いやいや、あれはあくまで撮影用の冗談で、普段は別に普通にやってますよみたいな、あのノリ。料理得意とかだったらなんかもっといろいろ言えたんですけど、本当に普通だったんで、うん、言うことないかなって。委員会からもこれはね、ハラスメントとかではなく、はい、ちょっとあのボケを使いあぐっていないかという心配コメント。そこまで言ってもらえるんですよ今日。、うん、この企画はね、もう途中から、ね、気づいたんですよ、はい、これはコンプライアンスじゃなくて、うん、YouTuber として今後どうしていくかっていう、うん、いやいや、すげえ我々のこう方向をね、みんなで決めていこうという。ワンピース公式みんな乗り込んで何やってるんですかこれ。よしやるぞって何をやってくれ、俺らのこの最初謝罪会見まで開いてね。すいません、そこだから先に行かせてあげてよ。でも分かってるな、これはと。栗原いろんな生き方を小田さんから教わってる気がしてます。ワンピース仲間がいる YouTube では、今後もワンピースに関わる様々な企画をやっていきます。高評価、通知ボタン、チャンネル登録お願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。次回もこの動画に仲間がいるよ。